はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。カルチョビットを始めていきたいと思います。さてですね、今回は首位佐世保ドックスと対決です。これはですね、かなりここで勝つと今勝ち点差が2になっております。はい、まあ2点ビハインドですね。まあ逆に言うと、この試合で勝つと首位に躍り出ます。で、負けるとこの首位の可能性は全くなくなります。引き分けだともう厳しいですよね。まあなんで勝ちに行く試合となります。まあこの今年度ですね、佐世保ドックスなんですが、実は結構勝ってるんですよ。勝ち引き分け勝ちなんで2勝1分けなんですね。まあなぜならベストメンバー、フルメンバーで挑んでるからね。フルメンバーならば佐世保ドックスと、に勝ってるとも言えるんですよね。じゃあフルメンバーで投入できるって、毎試合投入できるわけじゃないんで、さらにくるみが今エースなんですけど、くるみ以外も育てたいというわけで、まあ他の試合ではくるみを外したりするんですが、この試合はもうくるみを含めて総メンバーで戦って勝ってですね、首位を奪いたいと思います。まあうまくいくかって言ったら必ずしもそうではないんですが、まあやるべきことをやっていきたいと思います。いよいよ大詰めの、試合ですね。あ、でもその前に一周あるんだ。練習試合あるんだ。アスカディアなら、これで行ってみましょう。どうしよう。練習試合だから、そんなに休ませます。で、基本的に女子選手を力に関係せず投入していくっていうのは、まあ基本ですよね。こんな感じかな。ミオ、サチコに変わってサヨ。ナークは投入せずにサチコを投入。あ、サツキもいるんだ。じゃあサツキをマドカに変わって入れますかね。で、控えにしよう。キーパーは広岡かな。夏希でもいいような気はするんですが、もちろん攻撃、この選手マーク。まあこれでどこまでやれるかっていうのを見ておきたいと思います。まあさすがに、おっと、抜けられたタバレス、さすがだな。追っかけて、節子は確保して、ここうまいね。ボールを確保、さつきさすがだな。逆サイドへ、これきれいに通った。ファールか。おっと、いいセンタリングを上げたが、草、ここ気をつけないといけないぞ。そこでやれるとやばい。おっと、謎のバックパス。まあ、練習試合っていうのもあるんでしょうね。ここは守り切った。おっと、ノンホイッスルだ。ちょっと萌えが心配だが。
さあ、タバレスが上がっていって、センタリング上げた。と、外に逃れた。さあ、コーナーキックです。これはいいコーナーキックが上がってきたが、おっと、ゴール前の、コーナー争い。ファールか。あーっと、イエローカードだ。ミオです。さあ、ペナルティじゃない。おっと、大きく高くそれた。フリーキックでしたね。先制されるかと思ったんですが。さあ、妖怪が一気に来た。ゴール前まで来た。ここはキーパー、パンチングで防ぎました。さあ、落ち着いて逆サイドに。さらにまだ逆サイド。攻めきれてないのかな。サヨが、あやか、さらにワンツーでサヨ。サヨ抜けた。チャンス。あーっと。ちょっとやっぱまだ無理か。ちなみにですね、そう。コメントの中で、選手の強さを、なんか見せてほしいって言ったんですが、あれ、試合開始後は見れないんだ。そういうことですよね。節子がちょっとやばい。菊池と変えよう。どっかで見れんのかな？さあ、ゴール前。あーっと、流れた。さあ、コーナーキック。最後のチャンスでしょう。と、これは外れた。これでほぼ試合終了でしょうね。スコアレスドローでした。なかなかいい部分もありましたよね。このパス回しとか。タバレスがなかなかすごかった。その後ボールをしっかり取っていったとこは見事でした。これは本当に、ああ。ゴール前、ゴールライン上での攻防。そして、フリーキック。これは、決めさせませんでした。さよ。これうまかったんですが、エリカが合わせきれず。そして、最後に。さよが、するんですが、ちょっと流れてしまって、最後のチャンスの菊池も、ヘディングは、決まらず、ちょっと遠かったよね。というわけで、試合終了。スコアレスドローでしたね。まあ、課題もいただけたんでいいんじゃないでしょうか。はい、というわけで、4つ課題をいただきました。今度こそ、佐世保ドッグ戦、次は、佐世保ドッグ戦との対戦になります。はい、高評価ですね、チャンネル登録、コメント、SNS は拡散、歓迎しております。ブログ、ツイッターも見てください。また、最後20秒に流れる関連動画、動画プレイリスト、そちらの方も、お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。はい、次こそ佐世保ドッグ戦です。これは勝ちたいと、なんとか勝ちたいと思います。今年の天王山です。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。